はい、皆さんこんにちは。 Google 認定教育者のゆうぽうさんの YouTube ライブを見ていたら、なんか100マス計算の需要がありそうなので、 Google ホームでね、自動的に100マス計算のテストを作るものをちょっと作ってみました。はい、で、この YouTube のもうこの自分のこの概要欄ですね、そこから URL をクリックすると、はい、このように、まあ、ドキュメントコピーと出てきますから、コピーを作成、クリックします。はい、そうすると、まあ、このようなページが出てきますので、まず学校情報ですね。これを設定してください。まあ、小学校はもう6学年なんで、6と入れてきます。はい。1学年のクラス数は、まあ、4でいいでしょう。で、クラス人数も、まあ、クラス最大人数ですね。まあ、これ入れてください。まあ、ここでは35とかしておきますか。はい。で、あとは問題数をいくつにするか。まあ、例えば、まあ、10問だったら、配点は10点にすると、ちょうど100点になるので、例えば20問だったら、ここ5点にしてください。で、選択肢の数は、まあ、5つぐらいでいいですかね。はい。で、これで設定は終わりです。そうしたならば、今、ヘルプの横に、お手軽試験作成とできてますから、ここをクリックして、100マス計算試験自動作成というのをクリックします。で、最初の1回だけは、この承認が必要ですので、指示に従って自分のアカウントを選択したならば、はい、詳細をクリックして、で、ここの安全でないページに移動します。そしたならば、許可をクリックすると。はい、これで準備ができました。では、早速試験を作ってみます。お手軽試験作成からもう一度、100マス計算試験自動作成。これをクリックします。はい、そしたらば OK です。はい。で、ここで1分ぐらい時間かかると思うんですけど、はい。今、問題数が10問。それから、選択肢が5問というのを作っています。あ、できました。で、OK を押すと、今、ホーム公開 URL というの、これがね、生徒に配る URL ですね。これをクリックします。はい、で、これをクリックすると。はい、で、試験ができているので、早速やってみましょう。はい、学年選んでみます。学年2年生で、まあ、適当にね、選択肢、クラスは3組としましょう。出席番号は、まあ、22番とかしますか？適当にね。フルネームは、まあ、適当に、とかしますね。はい。で、次へ押すと、はい。問題数は全部で10問です。次へでテストを始めてくださいというので、はい、ここから始めます。はい、始め。そうすると、はい、試験が問題が出てきます。そうすると、4、5、20、こんな感じでね。15、これ必死に。16、13ということで、送信をしてあげると。で、もう一個ぐらい答えてきますか。別の回答送信で、まあ、これ適当にね、まあ、2年。これで、はい。で、これで送信と。はい。これで2人答えてみました。で、これ、まあ、回答はどこで見るかと。そうすると、この、はい。これシート開いて、今、ホーム編集用というのをクリックしてあげます。はい、こちらで、まあ、回答とありますから、こちらを見てあげると、今、回答、はい、10点の子と100点の子いますね、みたいな感じで。はい、で、名前ですね。はい、で、あと、こんな風に回答状況がこちらで見ることができる。で、あと、この回答の、この一番上ですね。で、一番上で、ここで Google スプレッドシート。これ Excel みたいなもんですね。ここをクリックしてあげて、それで新しいスプレッドシート作成としてあげると、はい。そうすると、この点数とこれ名前ですね。それから何を答えてるかというのが、はい、このようにわかります。はい。こんな感じです。はい。いかがでしたでしょうか。まあ、このスクリプトを使うとね、まあ、100マス計算が、まあ、毎日できますので、まあ、授業の前に、まあ、ちょっとテストするのに非常にいいかと思います。それではまた。じゃあの。